それでは行きます。このワイドプレゼンツスカイシンフォニー in 横浜。
コロワイド、皆さんいかがでしたでしょうか。最高だったという方、どうぞみなとみらいの夜空に大きな拍手をお送りください。ありがとうございます。皆さんのおかげで開催することができました。コロワイドプレゼンツスカイシンフォニー in 横浜、これをもちまして、終了となります。どうぞ皆様、この後はですね、今の花火を思い返しながら、コロワイドさんのお店で、ビールを飲んだりして、二次会なんかも